よし行こう。はい、どうも様です。今日はね、緊張してます。いつも以上に緊張してます。いつも全然緊張してないんですけど、遊戯王の決闘者伝説 The Legend of Duelist プレミアムパックの1です。これどれぐらい貴重かっていうと、これ1パック5000円します。で、裏に書いてあるカードが、収録されてるカードで、時の魔術師と、じゃあコスモクイーン狙っていきたいと思います。うわ、これ気をつけないとな、本当に。うわ、怖いよ。ここから慎重に行きましょう。開きました。ちょっと裏から行こうか。裏からコナミのマークがね、ちょっと今と違うっていうね。さあ行きましょう。来い。うわー、震えてる。ダンシングエルフ、やっぱかっこいい。ちょっと待って、やばい。一気になんか20年分ぐらいの思い出が蘇った感じ。うわー、音楽に合わせ天を舞うエルフ、体の羽は鋭利な刃物。いいね、韻を踏んでる感じ。絵が美しいな、本当に。永久保存版。あ、メテオドラゴンのレプリカじゃないもんだって。うわ、懐かしい。メテオドラゴンね。はい。お、なんだこれ、クレセントドラゴン。あ、なんかいた気がする。月から来たと言われるている三日月状の刀を持つドラゴン戦士。うわ、すごい貴重だよこれ。ほいコースやばい。これいとこのお兄ちゃんがね、ずっと持っててね、欲しかったね、子供の頃から。やっともう18年越しぐらいで夢が叶った。ブルーアイズには劣るといえども2900っていう、当時僕ブルーアイズ持ってなくてブラックマジャンしか持ってなかったんで、これには憧れました。うわ、そして最後。うわっ、ちょっと待って、やばい。夜です、夜中なんで。マジか、来たやばい。これ遊戯王の中で一番好きなんですよ、時の魔術師。コインでまず表裏やって、で当てるか、表がなんちゃら裏がなんちゃらっていうのじゃなくて、まあ、表裏自分がかけるんですよ。じゃ今日は裏の気分だって言って裏が出ると、で無事当たると相手クリーモンスターを全て全滅で、もし裏逆の目が出ちゃうと自分のモンスターが破壊されて、しかもそのね、合計の攻撃力の半分分食らうっていう。じゃあ2パック目いきましょう。時の魔術師2枚欲しいな。そしたら、あ、マジションのブラックコース、デーモンの召喚師、ジョーの地区、せーの、ジョーの。ちょっと勝ったジョーの地区。マジか。行きましょう。どっちから行こう。こっちから行くか、逆から。ほい。お、大砲だるま。当たってないね、まだね。よし。お、これコンプリートいける、もしかして。あ、クレセントドラゴンダブったな。ダブっちゃったか、クレセントドラゴン。ほい。お、気まぐれの女神。出たコインの表裏当てて、当たりは一旦の間、この攻撃力が2倍。え、結構強いじゃん。ジェミナイエルフと同じぐらいある。外れは、半分になる。半分になっちゃってよ。ね、攻撃表示危ないね。はい。あ、ダンシングエルフね。よし、最後、時の魔術師もう一個。おい。あー、カエルスライムか。でも、懐かしいわ。今なんかカエルの出来とかあるんだっけ、遊戯王。なんかちょっと見た気もする。はい、ということでね。とりあえず、エグゾディア以外かな。はい、ということでね、こんな感じで、8種類揃うことができました。とりあえず時の魔術師、これもうめちゃくちゃ欲しかったんで、本当に欲しかったんですよこれ。こういうギャンブル系のカードすんごい好きなんで、ちょっとこれはもうスリーブに入れて財布の中に入れておきたいと思います。お守りとして取っておきたいと思います。という感じです。今日の動画もあれなんですけども、
こういう感じでね、これからもプレミアムパックとかこういうねレアなパック開けていきたいと思います。ぜひね、高評価そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。シャマでした。よし、時の魔術師初めての運試しだ。500の方が出たら相手モンスターを全部破壊だ。いけ、お、落ちたぞ落ちたぞ落ちたぞ。